皆さん、こんにちは。エンディです。今日は関東語の用紙話したいと思います。早速始めましょう。まず、この例見てください。6匹の猫。6隻貓。6隻貓。この文法ルールは何ですか？まず最初は数字。例えば1から1、2、3、4、5、6。1、2、3、4、5、6。そして用紙。用紙はあと1個1個具体的に説明します。そして最後は目的語。多分今回は6匹の猫。6隻貓。6隻猫。この隻は大匹ですね。OK。一個一個説明しましょう。まず5。5。これよく使いますね。人もいいし、物もいいし。例えば1個のリンゴ。一個蘋果。一個蘋果。2人の友達。兩個朋友。兩個朋友。もし5人の友達どうですか？ 5 人。5個朋友。5個朋友。続く。隻は大匹ですね。例えば3匹の猫。3隻貓。3隻貓。片手一つ。片手。一隻手。一隻手。隻は大体動物の辺で多いですね。章、大体紙とか、そう。例えば1枚の紙。そう。章は大体枚の意味ですね。例えば一張紙。一張紙。そしてここ右側、チケット2枚。兩張飛。兩張飛。このチケットは映画チケットもいいし、コンサートのチケットもいいですね。条は大体長いもの。OK。例えば魚。一條魚。一條魚。ズボン2本。兩條褲。兩條褲。褲はもちろんパンツですね。本。これは発音は本です。本。もちろん本とか雑誌だと使います。例えば本一冊。一本書。一本書。雑誌は3冊。3本雑誌。3本雑誌。これ、杯ですね。杯。大カップ1杯の感じで、の感じで。例えば、コーヒー杯。一杯咖啡。一杯咖啡。奶茶の場合は、兩杯奶茶。兩杯奶茶。間、だいたいちょっとでっかいの店、学校の時は、間使います。学校、家、部屋、会社、お店、レストラン、病院。例えば、レストランの場合は、一間餐廳。一間餐廳。学校、兩間學校。兩間學校。これです。もう一回読みましょう。僕から一緒やりますね。5、隻、張、條、本、杯、間。OK、こんな感じです。OK、これテストですね。例えば、コーヒー2杯、2杯咖啡、猫1匹、1隻貓、本3冊、3本書、レストラン1個、一間餐廳、一間餐廳。こんな感じです。どうですか？見てくださってありがとうございます。また次の動画会いましょう。